OK かな。無音になってたよ。なんかね、OBS の設定変わるんだよな。ちょいちょい。今聞こえてるかな。聞こえてるかな。ちょいちょい音が消える。音というか設定なんだよな。設定がね、時々あれになるんだよな。何にもない状態になる。OK です。ネムさんの声聞かせないド S しようかと。にゃー、いきなり泣いたの、ネムさん。お前よくわかってるな。ネムにゃー。ねえ。ネムさん、にゃん。自分の出所わかってるな、ネムさん。えんおっと、なんだ。よいしょ。んコブルストーン。
OK。なんかコントローラーおかしいんだよな。ネムさんのガシガシ攻撃の成果ですね。ガシガシ攻撃。なんかね、コントローラーのこの USB ケーブルのね、つなぐ元がね、ぐにゃぐにゃなんですよ。でもこれでもね、PS4 でやってるとこんなことないんですけど、やっぱパソコンと相性悪いのかな。PS4 側でやると何も不具合ないんですけどね。よいしょ。あ、まただ。まただ。まただ。あ、まただ。なんだろうね。まただ。おっと、間違えた。これ戦闘中にこれが起きると、ほら、またバックしてる。何やってんの。戦闘中に起きると、これがね、イライラすんだよな、これな。動かない。なんだろう。なんでしょうね、これね。なんだろうね。ケーブルの根元は物によってすぐへ足りますからね。そうなんですよね。でもね、俺、これコントローラー新しいんですよ。だから、ぐにゃぐにゃしてんのは、なんででしょうね。俺、不良品つかまされた。まだ買って半年も経ってないんだけどな、これ。だから PS4 では問題ないので、多分ね、PC と相性悪いんでしょう。なんかね、おかしいんだよな。よいしょ。つなぎ直してみよう。調子いい時はいいんだけど、悪くなるとね、これがしょっちゅう起きる。これ、戦闘中とかね、報道中とか、夜が明けた。ほんと困るんだけど。あれどうだ。
あら、動かない。あ、動いた。よっしゃ、夜が明けたな。それじゃあ報道の準備しましょうか。これ持って。あら、よいしょ。今回ね、これで戦います。一本足、あ、一本足でね、一本橋。ゾンビが上がってきて、この上で、この端っこで戦う。バイクはここだ。よいしょ。報道準備、あ、でもまだ34日目か。まだ1日あるね。ん、今なんかゾンビの声しなかった？あ、どっかいる。うーんと、コブルストーン作って、で、アイアンバー、アイアンバー、あれ、ビッグブリッジならぬ M6 ブリッジのテーマかかるんですね。新曲。ビッグブリ新曲、スチールのバーってなかったっけ？あれ、スチールのバーって今ないんだっけ？アイアンバー、あれ、アイアンバーしかない？あ、スチールまだ作れないのか、俺。アイアンバー、アイアンバーセンター。あ、10じゃねえな。あ、10か。10でいいのか。レバーフレームはできる、あ、レバーフレームは作れんのね、俺。えらい時間かかるね。
そろそろスチールアローヘッドかな。そろそろスチールアローヘッドかな。これ持ってきちゃったな。まあいっか。持ってきちゃったな。これしまうの忘れた。おお、そういえばね、そうだよ、そのフレームで思い出した。これをね、これを作るのに、フレームをね、今選べるようになったんですけど、このね、ウェッジのフレームのね、先っぽがないんですよ。これだけね、なんかね、作んなきゃいけない。なんでなんでしょうね、これね。ウェッジのフレームのね、先っぽだけないんですよ。これがね、不思議。忘れたのかな。これのね、先っぽだけね、これ、これをね、作らなきゃいけないのですよ。これをね。これが非常に不思議。これね、これをね、これだけなんかね、作らなきゃいけないんですよ。フレームから作れないの。めちゃめちゃ不思議。ちっちゃいからってことなのかな。でもちっちゃいのもありましたよね、今ね。ちっちゃいのもありますよね。2分の1のやつもあるよね。これはだってウェッジチップのステアだもんね。階段だもんね。斜めのスロープのね、これの先っぽがね、ないんですよ。開発。忘れたわけじゃないんだからね。俺めちゃくちゃ探しましたもん、これ。ずーっとこうやってこれ見て、あれどれしたらこのテーブルそうでね、作るみたい。どれだっけ。これ。これをね、作らなきゃいけないんですよ。これはね、驚いた。待てよ、こっちに置いとくとわかんないな。よいしょ。もっともだいぶ溜まったな。もっと、そういえば、ね、でね、そう、今思い出したんだけど、これね、普通にヘルメットかぶってるんですけど、これにモッドつける、今モッドをね、危ね、つけてるんですが、これにね、ヘルメットライトモッドをつけると、明かりがつくんです。この、このせっかく拾ったこのマイニングヘルメットは、見た目だけこれは何なんでしょうね。これも不思議。このモッドにね、これも不思議だよな。
モッドがアーマーでしょ。カスタマイズドフィッティングモッドって何？スタミナレ。マイヘル。デフォでライトつかないんですか？いや、これつかないですよ。やってみましょうか。これ今何もついてないんですけど、そう、俺もね、拾ってね、ラッキーと思って、最初の頃に拾って、ラッキーと思ったらね、つかないんです。今一生懸命つけてるけど、つかないんです。これがね、もう、マイヘルの意味がない。このモッドをつけてあげないと、わらわら。で、もう全然関係ないヘルメットにつけても明かりがつくっていうね。これは、どうなのよ。あれこれなんだ。バンデットアーマープレーティングモード。あ、これ、ダブっちゃっ電球切れてるんですね。わら。た。そうそう、電球切れてるんですよ。これがね、なんとも悲しい。マイヘルのマイヘルの慣れの果てが。アーマープレーティングモッド。これって危ない。これってつくの？あ、これもつくんだ。こいつが欲しいな。品質のいいやつ。品質のいいやつ欲しいな。アーマープレーティングモッド。もう一個あったね。これは何？モビリティ、移動が速くなって、スタミナが0.05、0.05プラスって何？これで OK？ ミリタリーベストもあるね。あ、ミリタリーベストもいっぱいか。いっぱいやね。よいしょ。えーと、あ、ここ上がれないんだ、まだ。よいしょ。あ、違う。こっちじゃね。よいしょ。いやー、包帯のレシピ欲しいんだけどな。本当に全然出ないんだよな。今探してるのは包帯とバイクか。これ取った？あ、取ってねえ。よいしょ。にゃー。にゃー。何？どうしたの？どうしたねむ？どうしたねむ？あれ何？え？あれ？あれ何？何？この木は石なの？なんすか？あらら。これ何？石とかぶっちゃってるから。恩返し。
わら。これ石とかぶってるからダメなのかな。なくなればいける。あ、一発台。まだバグってんな。うわ、まだバグってんな。めちゃめちゃ食い込んでますけど、これ。どうせ石だよね。なんでこんな食い込んじゃってんだ。うわ、全部バグってるやん。あ、これが大丈夫。なんで疲れてんの？ちょっと待って。あなたなんで、はぁはぁ言ってんの？バイクに乗りながらはぁはぁ言うのやめて。あれ俺これ言ったっけ？あ、これ言ったな。これ言った。あったあった。バイクが見えづら。あら、ここもバグってる。ここの木もバグってる。あれ？あ、これ取ったよね。今取ったよね。んにゃん。ネム。ネムどこいんの？ネムどこ行った？んお前どこで泣いてんのネム。置いた。にゃん。ネムさん、かくれんぼ中。あぶね。
あ、まだ生きてる。よいしょ。幼稚園。幼稚園。あ、お肉がいる。お肉がいる。お肉が。これね。オッケー。なかなか当たらないんですよ、これ。ん足音しない？足音しない？あ、本棚。お、ロケランかい。ロケランの隙間来た。ロケランじゃなくてね、まあ嬉しいけど、嬉しいけど、どこどこどこいて、嘘、今いなかったじゃん。どっから来た？今いなかったよね。あら。今いなかったよね。今、一回確認したよ。ゾンビもかくれんぼなか。わら。今、一回確認したときいなかったけどな。あ、いた。嘘。だからどっから来んの？ちょっと待って、どっから来んの？今、上から落ちてきた。あ、しまった。えでも、上開いてないな。どっから来た？軍人さんこっから来たよね。もう一人どっから来た？あれ何これ？あ、これ2つじゃないんだ。これ外か？外何もないな。いやー、
出てくんないかな。そろそろ出てくんないかな。そろそろ出てくんないかな、スケマ。うわ、本棚何も入ってねえじゃん。これ何これ、ベイクドポテト。そろそろ包帯出てくんないかな。いよいよきつくなってきたんだけど。向こうがなんかありそう。あ、本棚あるけど、あれも空見えねえし。あれも空くせえな。なんでそんな空っぽばっかり。あ、よいしょ。おおおおおおお、ちょっと来たい。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。包帯ないのに近接格闘ですもんね。そうそうそう、近接格闘がね、できないんですよ。普通のね、普通の包帯はできるんですけど、あの、なんだっけ、回復もできるやつがね、これなんかあるよ。はしごあるし。よいしょ。うん、大したもんじゃなかったな。頼むから。これは何？ショットガン、ショットガンメシア。紙。紙。マズルブレーキ。いやー、違うんだな。これ何これ、スチールスピア。これ取ってんな。これも取ってんじゃん。なんすか、なんすか、なんすか。走ってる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 。バカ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 。なんで走ってる。おはようございます。ウイコメのような気がします。はい、300バルカンさんいらっしゃい。初めてですね。そうですね。危ない。お、まだあるよ。まだあるよ。まだチャンスはあるよ。いやいや、そうじゃないんだ。違う違う。違う違う。いつも包帯関係を探してる印象。そうですね。包帯がね、出ないんですよ。あ、ちょっと待って。バイクの車種だったね、今ね。バイクの車種のスケマが手に入ったな。いやー、包帯のね、スケマが全然出ないんです。これがね、これが出ないと非常に困るんですけど。あら、もうない。もうない。もう俺の本棚がない。
プブーツ、スクラップブーツ、ミリタリーブーツの方がいいじゃん。よいしょ。いやー、スケマが出ねえ。包帯が出ないのは問題あり。本棚ねえな。あれこれの、これってこの回で終わり？上は、なんもないね。なんもなさそうやね。向こうも見たでしょ？なんもないんかい。あんだけ本棚と似てないのね。いやー、相変わらず引きが悪い。いつもどこで手に入れたかな。記憶が曖昧です。いつもどこで手に入れたかな。手に入れられる場所があるの？決まってる？もしかして。屋上見ないのですか？屋上あります？あ、こいついらね。屋上、あ、ほんとだ。屋上あんのか。上がるとこあったっけ？いいや、ズルする。あ、なに？ふざけんな。なんか引っかかった。あいつに引っかかったんかい。おい。あ、しまった。違う違う違う。骨折ったやん。骨、骨折ったよ。まあ、捻挫だからいいけど。あれ、こんなとこに階段あった？全然気づかなかった。あ、走ってる走ってる走ってる。お前走ってんじゃん。お約束ですね。ふざけんな。配信者のカンナです。あれ？硬いんだよな、こいつ。まあいいや。時間かかるんだよな。いらねえ。硬いなあ。ちょっと待って。危な。間違えて今スクラップした。
まだ、あ、まだこれは7000だからいいけど、1万のボックスもありますよね、確か。やっと開いた。あんまりいらねえ。ロックピック持ち歩かない主義ですか？ロックピックね、俺まだ使えないんですよ。パーク開いてないから。パーク開きたいんですけどね。パーク関係ないですよ。え、関係ないんです？マジで？この間でもガンセーフやったら何も何も起きなかったんだよな。俺やり方間違ってる？ロックピッキングってパークなかったっけ？あれ関係ないのか。何やってんの？ネムさん、ネムさん何やってんの？ネムさん何やってんの？あ、いた。あ、いた。そこ隠れてたか。いい調子でメニュー出ません。いい長。マジで？あ、なんかクマいるよ。ちょっと待って、クマいるよ。野良クマがいるよ。ネムさんは猫をやってます。野良クマがゾンビ殺してる。ネムさんは猫をやってます？そりゃそうだ。レザーブーツか。今レザーブーツもういらないな。ミリタリーブーツ手に入ったから。どうした？どうした？こっちか。それってさ、それってゾンクマ？あ、違う、クマだ。お肉だ。お肉、お肉、お肉、お肉。お肉。え、何それ？何これ？テストステロン。テストステロン？ステロイド。ステロイドを作るのに使うの？クマさん初めて会うからな。ステロイドの原料です。
ステロイド結構使えますな。そうそう、これがね、荷物制限がなくなりますからね。そろそろ夜やんな。もう一軒ぐらい行ける？もう一軒ぐらい行っても OK？ ちょっと待って、いい長押しって言った？メニュー出ない。いい長押し？ええなんも出ないな。いまいち、いまいち使い方がわかんないな。金庫に対していい調子です。ああ、なるほどね。ここにない、なんかないかな。ウォールセーフあたりありそうだけど、ここ。頑張れ。ゾンビ頑張れ。共同作業や。共同作業や。頑張れ。お前も頑張れ。お前なんでそっち行っちゃう？あ、本がある。あ、でもウォールセーフない。あれ向こう側があるか。あ、ウォールセーフない。あ、ない。何もない。なんもないな。これで全部か？そうか。よいしょ。オールセーフなかったか。物欲センサーの感度強すぎですね。そうなんですよ。昔からね、欲しいものが出ないんです。どのゲームやっても出ないんです。もうね、驚くぐらい出ないんです。
りあえずでもバイクのフレームじゃない、フレームってシャシーか。あれのスケマは取れたかな。バイクのフレーム、あとハンドルか。ハンドルバーだ。ん、足音がするぞ。足音がするぞ。骨はこっちじゃない。コーラルもこっちじゃないな。向こうに移そう。なんかギャウって言ってるね。レーザーサイトモッド。あ、20あればいいでしょう。羽。えーっとええ違う。あら、スチールアローヘッド。えアローヘッドじゃないわ。あれ、ちょっと待って。もう薬局に勝ち込みかけて現物を調達した方がいいかもしれませんね。そうですよね。もうそれしかないんですよ。まあ探してはいるんですけど。あ、何これ。えいや、こいつも本か。
そうか、こいつも本なのか。そいつも本だったか。それはつらい。それはつらい。そうかい。本なの？あ、違う。これで OK か？あらあらちょっと待って、ちょっと待って。あ、そうだ、火事こっちだ。見えないっす。何も見えないっす。えーと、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 爆発屋は名前忘れましたが、シリーズ本読めば作れるようになりますね。なかなか使えますよ。そうですね、爆発矢はね、使えますよね。爆発矢はね、結構、前々からよく使ってたんですけど。そうか、スチールアローも本なのか。それはつれファンは黙って一本棒で喜ばすと聞いて。一本棒で喜ばす。下ネタか。ジョーさんいらっしゃい。まだ朝でしたわ。わら。では、またお昼にアンダーライン小括弧はじめエプシロはい。ンアンダーライン。ジョーさんいってらっしゃい。おお。男らしい。私も関わりたい。とりあえずこれでいいな。あれ向こう側ってでも鉄あるよね。下の方か。
お、まだあるね。まだこの高さに鉄あるな。ゾンビ来た。やべ。いや、一匹だけか。一匹だけか。女を地下に連れ込むず。いやらしい。そうきたか。おー、結構深いね。結構深くまであるね。拠点の方向ってどっちだ？あっちか。拠点に逆やん。拠点につなげられるとあと楽なんだよな。拠点ってどっち？あっちか。あっちか。まあ最悪つなげなくてもいいんですけど、つなげた方が夜の移動は楽になるからな。今回のでもアルファ18はこういう鉱脈の上に、あ、しまった。鉱脈の上に拠点作った方が良さそうですね。闇雲に掘っても出てこないんだよな。出てくんのかな。今のところ出てきてないんだよな、俺。まだ鉱脈に、掘ってて鉱脈に当たったことないな。地上に。夜の営みが楽になる。そう、うん。おっと。
なんかしないけど、でも α18 からこれあれですよね。ローアイアン出ないですよね。これはただのバグ。これ、クズ鉄が出ますからね。おお、結構あるな。まあ、鉄と粘土は大量に使うからな。あって無駄ではないんですけど。ローアイアンはリストラされました。リストラされたんですね。でもね、俺、α18 最初にプレイした時ね、最初の頃ローアイアン出てた気がすんだよな。気のせいじゃなきゃ。確かね、初期は出てたはず。今 18.2 ですもんね。なんか 18.2 になってから途中でリストラ。途中でリストラ。結構出るね。んこの辺だけなんか変じゃね？これ何これ？これ鉄かい？なんかこれだけなんかおかしくね？これ何これ？これはなんか違う。あ、いいとこ当たったな。あ、続いてねえや。ニトレートパウダー。なくなっちゃった？鉱脈に当たったんじゃないの？なくなっちゃったね。なくなっちゃったね。鉄だね、これね。ちょびっとしかなかったか。ニトレートパウダーの鉱脈に当たったかと思ったけど違ったな。残念。何？ちょっと待って。それは、危なっ。鉱脈生成もいろいろ変わってて、最初は岩盤近くに鉄は抜いて話でしたが、岩盤から20ブロック上で鉄鉱脈につけました。岩盤から20ブロック上？そうそう、今回でも、最初は楽ですよね。まあ楽なのかな。地上に出てるの掘っていくと下に
大量にあるので、ただ今までとはちょっと違うのかなっていう感じはしますけどね。だよな。こうするともう一列床を作ったあいった。お、えーと
あ、間違えた。よいしょ。あれ、どうするんだっけ、どうするんだっけ。えーっと、んまあ、上は、あ、やべ。上はそんなに強くしなくても良いかな。これで、あ、ぶね、頭を押さえちゃえば、上に上がられることはないはずなので、あんまり溜まると上に上がってきちゃうからな。組体操で。上に上がられるのが一番厄介だからな。これでいいでしょう。で、最後にこれで蓋をする。あ、やべ。あれ、これで蓋をして、これとバーで蓋をして、あとはこっちから迎え撃つだけ。後ろは、でも後ろは逃げ道でしょ、逃げるようだから、骨折れないでしょ。オッケーね。骨が折れなければオッケーだから、じゃあ粘土でも集めるか。あら、これもバグってんな。これもバグってるじゃん。ああ、バグってる。全部バグってる。お、これ大丈夫だ。おい、またかい。あら、お、ああ、
ちょっと距離あるか。あれこれ石？あ、石じゃないね。前回前回の報道で警官来たから、いやーそろそろ爆発するやつ来んのかな。怖えな。爆発するやつ来たら、一本足とかひとたまり、一本足とか、一本橋とかひとたまりもなさそうだけど、大丈夫か？まだコンクリまで行き着かないからな。コンクリ、今回鉄のフレーム作るのに粘土が必要だから、今さら。今更いや、爆発するやつ来たらね、ひとたまりもなさそうですよね、でもね。いつ来るかわかんない。まだ、俺は遭遇してないけど。一応レベルが上がっていくと、レベルというか、レベル、なんだっけ？ゲームステージか。これが上がってくると、だんだん敵がね、やばいのが出てくるらしいので。フェラルゾンビは見たか。フェラルゾンビは見たな。フェラルゾンビと警官は来た。あと、あと爆発ゾンビだけか。うわ、そろそろ来そうで怖えな。いつ来るの？いつ来るんでしょうね。いや、ゲームステージいくつになったらっていうのはわからないけど、これが進んでいくと、上がっていくと、だんだん敵が強くなってくるので、でもそろそろ来そうな予感では
ありますよね。前回やっと64体脇になったので、64体脇になって警官も来たんで、そろそろフルメンバーになりそうだけど。オーガー欲しいな、そろそろ。まだ3000か。まあ爆発ゾンビは爆発する前に倒してしまえばいいんでしょうけど、一本足だとね、その辺が一本足の弱点だよな。一本足って一本橋か。一本橋だとね、あ、やべ。しまった。足回り強化しとこう。足回り。こいつは鉛でしょ。鉛もそろそろ、あれだな、銃弾も作っていかないと。ニトレイトパウダーの鉱脈まだ見つけてないんだよな。火薬がね、火薬が欲しい。まだ死体あさりでしか見つからないからな。終わりじゃないよね。あったあった。こっから下砂か。大丈夫だ。砂じゃないね。あの間の弱い部分だるま落としみたいにスコーンって壊してほしいな。やめて。俺もそれ心配なんだから。めっちゃ心配してんだから、それ。ギリギリで柱立ててますからね。足スコーンってやられると一気に崩れるんだよ。まあゾンビの性質上ね、この拠点だと多分足には行かないはずだから、動線作ってあるから、動線に沿って歩いてくるはずなので、計算上ね、計算上って計算通りに行った試しがねえんだけど。
鉛の鉱脈ってそんなに大きくないのか。ものによって大きさ違うのかな。あんまり出ないね。あんまり出ない感じだな。鉄ほどは出ないか。あ、あるか。あるね。あ、あるある。そろそろでも木のフレームもお払い箱かな。次あたりから鉄に変えてこう。まあその場で、前みたいにその場で作れなくなってるからな。その場で作れないですよね、フレームって。フォージだけだよな。だよな。それが不便になってんだよな。スクラップアイアンから作れなくなってるから。お、6000溜まったな。
鉄フレ、あ、鉄フレ行くと、もうコブルストーンも必要ないのか。じゃあ、コブルストーンも作る必要ないな。ストックはもう今あるやつで OK だな。よいしょ。で、掘るのに一生懸命になってね、気づくと10時になってる。気づくと10時になってるっていうのがたまにあるからな。気をつけないと。まだ武器とか取り入ってないし。この深さで高さ合うのか。あ、違うね。もう一段か。もう一段下か。まあいいわ。今何時？今14時。うーんと、じゃあ武器持ってこよう。俺なんでここ掘ってんの？なんもないよね。うー
矢がないね。矢作んなきゃ。矢、まあ矢は後でいいか。矢は報道中は使わないから。あー、爆弾欲しいね。爆弾。パイプボムって弱いのか。ダイナマイト、ロケラン。ロケランはでも弾がないんだよな。ロケラン拾ったけど弾がないでしょ。SMG でしょ。あー、弾少な。あんまり拾えてないな。あんまり拾えてないな。おい。あんまり拾えてないね。大丈夫かい？怪しいな。あ、しまった。間違えた。こんにちは。こんにちは。あれ、300バルカーさん。あれ何？ 300 バルさんバルカーさん。戻ってきたのかな。なんかくるくるしてない？大丈夫？俺の画面くるくるしてんな。放送切れませんでした。放送切れてます？あ、でも俺のくるくるしてんな。もしかしたら一回切れたのかな。あ、戻った。放送はね、切れてないですよ。こっちは切れてないな。くるくるはしてたけど。あと35。バレットチップ887もいくの？え、ガンパウダー。
トリーミングはああだこうだっていうメッセージが出たので、引きの悪さに絶望して放送中断したと思いました。それは大丈夫。それはしない。どんなに引きが悪くてもそれはやらない。もうね、引きが悪いのはね、運命ですから。どのゲームやってもこうですから。弾が少ないね。少し離れ席しますね。はーい、いってらっしゃい。これこのままでいいか。モッドはついてるからよしとして、スチールアローができないのはきついな。いや、これも本って、レンジャーズガイドトゥアーチェリー、ボリューム4。ボリューム4ってのが必要なんだ。もう一個手に入れればいいのね。ちょっと待って、時間ないよ。できてる。よいしょ。違う。3分59秒 ?3 分59秒ですか。向こう行って、組、蓋して、その時間もあるからな。さて、64体脇で一本足で、一本足、なんで一本足ってすぐ言うんだ。一本橋で戦えるでしょうか。まあ、戦えないことはないと思うんですけどね。フォージドスチール。スチールだ、これ。
6分か。ちょっと待って、時間ないぞ。その球を取ってる時間ないぞ。8時まで待つか。いや、ちょっと待てよ。いや、行った方がいいでしょ。あと3時間。おっと。リペアキット9個あれば大丈夫でしょ。いけるいける。おっと、まだ2個しかできてねえ。足止め用のアイアンスパイク。おっそ。まあこんなもんでしょう。アイアンスパイクって俺でも初めて使うからな。どんなもんなんでしょうね。よっしゃ。お疲れ様です。はい、リビエラさんいらっしゃい。こんにちは。よっしゃ。これで940発か。前回の報道何発使った？でも、それでも400発ぐらいか使ったの。400、500までは行ってないはずだけどな。鳥対策も万全か。鳥は鳥入ってこないだろう。ここを、まあ一応入ってきづらいようにしとこう。入ってきづらいっていうことはね、逃げづらいってことなんですよね。
もうちょっと余裕あったね。まだ弾を取ってる時間はあったな。まあいいや。待ち伏せな感じ。そうそう、待ち伏せですね。もうここずっと向こうから来るはずなんで。これ全部入ってんのか。これは全部入ってるんだ。こいつも全部入ってんのか。あとはこのスチールスパイクがどれだけ持つかですね。それを見たことないんだよな。スパイク、スチールのスパイク。あ、スチールじゃないや。アイアンだ。アイアンのスパイクも初めて使うので、こいつがどれだけ持つかにかかってるな。アルファ17と同じであれば、多分ね、ここまで来てもね、ブロック叩かれないはずなんですけど、ゾンビの動きがね、ここまで来てもね、叩かれないように、17では叩かれないのと同じ構造にはしてあるから、18で変わったかどうかも見てみないと。これ1点、1点じゃねえや。1.5 マスじゃねえな。2.5 マスか。2.5 ブロックだと、ゾンビのね、動きが制限されるはず。2.5？ あ、もう俺間違ってね。1.5 ブロックじゃねえか。あ、違うな。自信なくなってきたぞ。1ブロック半、1ブロック半だとでも。あ、1ブロック半か。やべ、俺間違えたかも。やべ。どっから来てる？どっから来た？あ、来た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 。はい、来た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 。はい、いらっしゃいいらっしゃいいらっしゃい。はい、いらっしゃいいらっしゃい。結果はそのうち見れますよ。わら。やらしいな。わら。やらしいなって。もうね、64体脇だとこれくらいやっていかないと。アイアンスパイクも弱えな。あっという間に壊されてるやん。
うわ、もうそこまで来てる。あ、警官来た、警官来た、危ないもう来た。やべえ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 、もう来たもう来た。ワンコ来たワンコ来たワンコ来たやばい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 。あ、なんだこいつ。あ、また警官来た。叩くんじゃない叩くんじゃない。叩くんじゃない。叩くんだ叩くな叩くなやめろやめろ。あ、お前邪魔お前邪魔犬な、そのナイスブロックなんだ。なんかどっか叩かれてんだよな。どっか叩かれてんだよな。お前犬犬犬お前邪魔だって。やめろやめろ、叩くな叩くな叩くな。求められる犬の手わらあ、やべ。ちょっと待ってちょっと待ってちょっと待って。置けないじゃん。置けないじゃん、ゾンビのせいでやめろ、もう壊された。待てませんやべやべやべ、持たなかった持たなかったんですけど、持たなかったっす。何この鳥の量。あ、叩いてんの鳥か。やめろ、死ぬやべやばいやばい、死ぬすればよかったのに死ぬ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 。64体とか無理だから64とか無理だから、ちょっと待って、64とか無理だから、死ぬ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 。無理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 。しっと20にすればよかった。わらわら64体あって無理だって。ちょっと待って、俺間違えた俺間違えた。どこだ、拠点どこだしまった。ベッドじゃない。あれ、あっちか。あいつらどこ行んの。
あいつらどこいんの？え、あれあれちょっと待って。あ、来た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 。やめろ来た来た。嵐のように過ぎ去っていきました。過ぎ去っていったようでまだ痛い。どっから来た？湧いて出た。警官大量やね。警官の数よ。いや、もう壊したの？やべえ暇がない暇がない。設置してる暇がない。こいつだな。こいつが壊してんだ。あ、何やってんの何やってんの？お前何？ちょっと待って。スパイダーがなんかやってくれてんな。スパイダーがめんどくさいことやってんだ。何？スパイダー何やってんの？ねえ、お前ふざけんなよスパイダー。まだ終わんないの？まだ終わんないの？ちょっと待って。うわー、来たー来たー。ちょっと待ってちょっと待って、俺どっち向け？ちょっと待ってちょっと待って。あ、何？スパイダー後ろいた今。俺逃げらんなかったけど。はい、一本橋拠点失敗。え、スパイダー、スパイダー今後ろいた？俺逃げらんなかったぞ今。あ、え、バックはあった。びっくりした。あれ、
またまだ終わってないはずだけど、まだ来るはずだけど、なんかさ、後ろやばくね？あれ？ゾンビ来ない。うわ、弾ねえじゃん。弾足りてない。やっぱり。おろ？スパイダーがめんどくさいな。あいつ。あれ？え？上が、上がやられてますけど。あれ？あれ？終了？この辺やられてるよね。これは鳥なの？てか鳥の量半端なかったんだけど、あれ何？鳥の量ひどかったんですけど。あれで面食らったな。おか、おかわりにするにしてもさ、弾がね、前回より弾使ってるんだけど。あれか、前回よりゾンビ硬くなってるってことか。へえ。ちょっとあれだな。道が、道が短かったね。もうちょい長かった方が良かったかな。もうちょい長くした方が良かったかもね。長くするとか、ぐにゃりと曲げてあげるとか、
とにかく距離が必要だったな。もうちょっと距離が必要だったね。なるほどね。なる。うん。これは一本橋拠点リベンジだな。一本橋、ぐるーっと回して、あら、届かない。あら、残念、届かない。このスロープぶっ壊して、あ、しまった。うん。よいしょ。あ、しまった。何してんだよ。12345 6。ほら、また動かねえ。また動かない。
やだね。また動かない。なんだよ。あれ動かないんだけど。あれ動かない。何？え反応しない。あ、来た。ポコペンってなってましたね。ポコペンってなりましたね。一本橋の距離をね、伸ばしていきましょう。次回リベンジで。いやー、そうか。これじゃ、あ、やべ。これじゃ短かったか。アイアンスパイクも、アイアンスパイクも、あんまりだったね。さすがに64体脇はきついわ。いや、考えちゃうね。64体脇でまともに戦うのは、やっぱりコブルストーンフレーム、コブルストーンじゃ足りないか。あっちまに壊されるな。あとスパイダーがな。スパイダーが隠れちゃって見えないっていうね。つうことになると、下までこのバーで塞いだ方がいいのか。ただこのバー弱えからな。あ、でも、あれか。こいつよりは強いか。コブルストーンよりは強いか。このぐるぐるっと螺旋状にやっていくか。螺旋状にすればいいの？あ、しまった。またやってた。おっと、まあ足がやられないのは大丈夫ね。なら一本、足は一本でいいやな。あれやだよな。こ
これはさ、前のやつって1.5マスだよな。あ、1.5マスじゃでも入れなくね？あれ前のやつってどうするんだったっけ？そうか。違うな。上が、下がハーフか。すっかり忘れてるな。こっちをハーフにすんのか。せやせや。また外れた。なんでまた勝手に外れる。あれ、また勝手に外れる。おい。これはこれでいいでしょ。これでいいんでね。ゾンビが来てくれないとわかんねえな。とりあえずいいか。とりあえず戻ろう。いやー、2回死んだよ。あ、これは違う。うわ、並びが全然違う。並びめちゃめちゃ変わってるんだけど。何これ？どうなってんのこれ？水、リペア、ご飯、フレーム。えーと、
玉か。玉を作んないといけないな。玉を作んなきゃいけないから、あれを拾わなきゃいけないね。拾わなきゃってか、ニトレートパウダー、鉱脈を探さなきゃいけないな。鉱脈か。よいしょ。でもあれやな、疲れやすくなってるから、疲れやすくなってるっていうか、走って野戦できんのあれ。64体。あと品質か。品質も大事だな。いいの拾えないといかんよね。マシンガンナー1、1個あげとくか。これでクラフトクオリティ2でしょ。まだ2なんだよね。もう1個あげると3になる。あー、でもな、AK って作れるんだっけ。野戦できるか試してみるんですね。ラクシミー、ボ。野戦はね、野戦は無理じゃね。もうちょっと武器レベル高く、もう一段階 AK が高ければいけんのかな。でもあとビールだな。ビール飲みながら戦うしかないですよね。これだけ疲れやすいから、ちょっと走っただけでははは言ってるからな。野戦はもうちょっと、もう2回ぐらい報道が来ないと難しいんでねえかな。皆さん野戦どうしてるんでしょうね。走れないし、まあ、アルファ17からだけど、バックしながら走れないですからね。バックしながら走れないからな。それが、走りながら、でもマウス使えば、あれか、走りながら後ろ向いてパンパン打ってみたいな。コントローラーだとね、回転が遅いから、まあ、定で、設定で、どれだ。ルックセンシティビティ、これか。これ上げれば、あれなのか。これ上げれば早く振り向けるんでしょうけど、走りながらこう振り向いて、あいてて、なかなか大変ですよね、これね。
あ、間違えた。あら、あれこっちだ。やっぱり包帯作んないとダメだな。こいつじゃこいつじゃ体力回復しねえしな。体力回復するけどちょびっとですからね。これな。これが作れないと厳しい。サイエンスはもう取ってるんだから。これね、いくら取っても足りなくなっちゃうんだよね、俺。これが、これがつく。まあ、これはまあ、まだいいとしても、これは作っときたいんだよな。拾っても拾ってもそんな大量に拾えるもんじゃないし、何軒か薬局行ってるけど、そんなにたくさん拾えないし。さあ、じゃあ、次は42日目かな。次までに見つけたいですな。それが体力回復の術がないと野戦もできないね。野戦もやってらんないよ。アロエなんか1個食っても5しか回復しないから。よっしゃ。じゃあ今日の配信ここまでにしましょうかね。42日目ですね、次ね。次までに包帯が作りたい。ここまで来て包帯作れないとかはもうありえないんですけど。お疲れ様でした。はい、ロキさんありがとうございました。お疲れ様です。OK かな。はい、それでは本日も来ていただいた皆さん、どうもありがとうございました。それではこれにて失礼します。